イホーヤモリフミですと、皆さん YouTube で動画を投稿しているものにとって大切なものって何だと思いますか？洞察力なんですよね。これから作ろうとしている動画が面白いのか面白くないかっていうのをですね、作る前からですね察することができないとですね、面白い動画を出していけないんですね。というわけで今回はそんな洞察力を鍛えていくんですけれども、皆さん今目の前にあるご飯、お米何粒あると思いますか？察することができたでしょうか？そう、わかるかそんなもん。はい、普通わかりません。でもですね、これが何粒入ってるかを洞察力で見抜くことができれば、面白い動画を作ることができるぐらいの洞察力は備えていると言っても過言ではない。はい、というわけでですね、今回はクイズ、このお茶碗一体何粒のお米入ってるでしょう。私の予想としては850粒、多分それぐらいなんじゃないかなと思います。じゃあ早速ね、数えていきましょう。はい、ドーン。1 2 3、99 100、はい、100粒とりあえず数え終わりました。この動画やばくね。やばいぞ、100粒数えたんですけども、ほとんどご飯が減ってない。やばい、この動画終わるのか。200、はい、200粒終わりました。これ終わるの？100、はい、400です。はい、まとめて数えるようにしたのでちょっと効率が上がりました。でもまだ先はだいぶあります。500、はい、500粒数え終わりました。残りはこれぐらいですね。まあちょっと減ったかなって思うんですけど、まだまだですね。はい、2皿目いってみましょう。一回ね、こう真ん中にまとめてご飯をバーン置いて、これで数えていこう。98 99 600、よいしょ、これ一つ除いて、これで600、99 100、700ですね。で12、939459979899800800901で、901個数えたと。989900、はい、というわけで1000粒を数えました。ということで1日目終了させてください。せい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